今月30日まで交通安全県民運動が行われています。初日の21日には小浜署管内の交通関係機関などが国道27号の死亡事故ゼロに向けた啓発活動を行いました。啓発活動には若狭交通安全協会をはじめ若狭四市町の交通指導委員会や交通安全母の会などから合わせておよそ50人が参加しました。高浜町の道の駅シーサイド高浜で行われた決意表明式では若狭交通安全協会の奥野幸三会長の挨拶に続き小浜警察署の西山慎太郎交通課長が県内の事故の状況などについて話しました。このあと高浜町交通安全母の会の魚住里美会長が誓いの言葉を読み上げました。交通安全は家庭からを合言葉に地域に根付いた活動を推進していきたいと思っております。このあと行われた街頭啓発活動では参加した人たちが道の駅シーサイド高浜と町内のスーパーに分かれドライバーなどに交通安全を呼びかけました。7月23日現在県内で起きた交通事故の死亡者数は23人でそのうち12人が高齢者となっています。小浜警察署管内では今年4月に若狭町で発生した交通事故で1人が死亡しています。非常にお酒飲む機会が多いということで、飲酒運転を絶対しないということ、それと2つ目は長距離運転される場合はですね、適度な休憩を取っていただくこと、それと3つ目にシートベルト、特に後部座席のシートベルトを確実に締めていただくというこの3つを重点としてですね、啓発活動をしてまいりたいというふうに思っております。